ざまあみろ。中国が見下す日本の最新護衛艦がついに反撃開始。2022年に最新鋭護衛艦もがみが横須賀基地に配備され、これを見た中国軍は、なんだあの小さくて弱そうなおもちゃ軍艦は。と笑った。実際、同等の中国軍艦は排水量、ミサイル、人員数、量産スピード全て上回っていたが、読みが甘かった。実はこの最上、驚くべき大進化を遂げていた。まず一つが費用。通常一隻作るのに800億円かかるのを、半額の400億円で建造。また、その性能もレベチで、徹底したステルス性で海の忍者と恐れられ、一度沈んだら浮上できない中国の潜水艦とは、圧倒的な性能差があった。しかも、AI を活用したソナーは、世界トップの 100% の精度。唯一の弱点だった建造スピードの遅さも、三菱重工と川崎重工がそれぞれの造船所で建造し、最後に合体するブロック製法により、倍の量産体制を確立し、オーストラリアがその性能に惚れ込み11隻契約した。これを知った中国は、早くて安い数の暴力戦略が通用しなくなる。とガチ焦りしている。まあ笑われてるくらいがちょうどいいから、この技術だけは絶対流出させないでほしい。